ボケにちゃんと。バンバン当たるやつだけど、一回無視。もう一回待ったらギュイーンって入ってくる。これもう完全にタモちゃん。えほら。やったねー。やっぱボラがおるってことはおるんだね。ボラがおるっていうことはおるんだね。やったやった。サイズが。サイズが釣れたが。とこかかって。でも綺麗やつか。どえらい綺麗やな。41かな。41センチな。またこんなもんおったらどうできる。
そろそろこうやろうと思ったら来たで。ちっちゃいがな、おい。なんだこれ。ええ加減にせよ。よし。やっと入ってきた。52分。